どうしてマグロは塩辛い海で生活しているのに、お刺身は塩辛くないのかな？僕の名前はカイト。海と魚の料理を食べることが大好きなんだ。魚の料理が大好きなカイトくんですが、いつも不思議に思っていることがありました。どうしてマグロは塩辛い海で生活しているのに、お刺身は塩辛くないのかな？わざわざ醤油をつけないと美味しくないんだよね。カイトくんはどうしてマグロは塩辛い海で生活しているのに、お刺身を食べても塩辛くないのか、不思議でなりませんでした。僕がどうして塩辛くないのかって？それには秘密があるんだよ。秘密があるの？マグロさん、どうしてあんなに塩辛い海で生活しているのに、お刺身は塩辛くないのか、秘密を教えてよ。マグロさんはどうしてお刺身が塩辛くないのか、秘密を教えてあげることにしました。秘密一つ目。秘密の一つ目は塩類細胞だよ。マグロのお刺身が塩辛くない秘密一つ目は塩類細胞。塩類細胞ってどういうこと？僕たちにはエラがついているでしょう。エラって僕たち人間で言ったら肺と同じで、酸素をマグロさんの体に取り入れるところだよね。そうさ、エラは海水から酸素を取り入れることの他に、まだ他にも役割があるんだ。エラって酸素を取り入れるだけじゃないんだ。そうさ、さっき塩類細胞って言ったでしょう。その塩類細胞が僕たちのエラにあるんだ。マグロのエラには塩類細胞というものがあるようです。エラの塩類細胞って何をするの？エラにある塩類細胞が海水に含まれる塩分を捨てる役目をするんだ。塩分を捨てるってどのくらいの塩分を捨てているの？海水の塩分濃度はおよそ 3.4% なんだ。塩分濃度およそ 3.4% でも、海の水ってものすごく塩辛いよね。でもエラの塩類細胞のおかげで、僕たちマグロの血液などの体液は塩分濃度がおよそ 0.9% なんだ。そしてさらに身の部分は 0.9% よりも塩分濃度が低いんだ。だからマグロのお刺身は塩辛くないんだね。マグロのお刺身が塩辛くないのは、エラの塩類細胞が海水の塩分を捨てているからなんですね。塩類細胞から多くの塩分を捨てていて、おしっこは少ししかしないけど、おしっこからも塩分を捨てているんだよ。でも塩辛い海の中で暮らしていたら、塩漬けになってやっぱりマグロさんの体は塩辛くなるんじゃないの？それにはもう一つ秘密があるんだよ。秘密二つ目。秘密の2つ目は浸透圧だよ。浸透圧ってどういうこと？僕たちの体は細胞膜っていう膜で覆われているんだ。細胞膜と浸透圧とどういう関係があるの？細胞膜を隔てた塩分濃度の違う液体があると、塩分濃度の低い僕たちの体の水分が塩分濃度の高い海水の方へ移動するんだ。細胞膜を隔てた
塩分濃度の低い液体が塩分濃度の高い液体に移動する。これは塩分濃度が高い海水の塩分濃度を下げようと、濃度が低いマグロの体の水分が移動するからなんです。この両方の液体が同じ濃さになろうとする力のことを浸透圧と表現します。この浸透圧のおかげで僕たちの体には塩辛い海水が入ってこないってわけなんだ。でもマグロさんの体から水分が海水に出ていったら、マグロさんの体は水分のない、例えばミイラみたいになっちゃうんじゃないの？だから僕たちは海水をガブガブ飲んで、エラの塩類細胞から塩分を捨てた水分を体にどんどん取り入れているってわけなんだ。水分を浸透圧によって失った分、海水をたくさん飲んで、エラの塩類細胞が塩類を捨てた水分を体にたくさん取り込んでいたってことなんですね。塩辛い海の中で生活するためにマグロさんのエラはすごい活躍をしていたってことなんだね。マグロのお刺身が塩辛くない秘密、まとめ。一つ目はエラの塩類細胞が海水の塩分を捨てていたから。二つ目は体の細胞膜にかかる浸透圧によって海水の塩分が体に入ってこないようにしていたからでした。海に住む魚の秘密は魚の種類にもよるし、もっと調べてみたらもっと面白い発見があると思うよ。はい、もっと魚のことを調べて将来はお魚博士になってやるんだ。マグロさん、今日はありがとう。カイトくんは魚についてもっと勉強して魚博士になる夢を大きく膨らませたのでした。おしまい。